それでは、次の曲聴いてください。寂しくなったら。そんな気がするよね。いつも変わらない日々なのに、夕日が待ち見えない魔法を解けない心、溶かす希望の音なんだ。広がれこの空へ。寂しくなったらどこにあるのよ。もっともっと作りたいなと思って、それが自分の歌いたい音楽でできたら最高だし、いろんなことを今、準備しまして、司会者さんも手配できそうだしね、絶対大丈夫。恐竜も一緒に来てもらって、多分キングコングの後ろ僕がこうやって歩いてても多分そんなみんな気づかないでしょ。ちょっとうんうんって言ったのこの辺だけやね後ろの人はそんなだけど一部うんうんうんよくねイベントも一緒になりますし、またいろんなことしたいなと思うし、今日のシンジ君もね、同じシンジですけど細いなって昔からいいなって、まあ、昨日も言いましたけど2008年確かデビューだったと思うんですけど、僕は2008年に音楽を始めた、それまでカラオケも行ったことない人だったので、もうすごいな、ユーミンは島根からすごいアーティスト出てくれて嬉しいなと思ってて、で約
15年ぐらい経って今はこうやって一緒にライブをさせてもらうというのは本当に嬉しくて、なので、しんじ君がやってた、松江のお店でもライブさせてもらったこともあるし、いろんなご縁はねずっと続いていくんだなと思ってます。特に島根っていうと、まあ、三一郎かな、アーティストさん、地元、僕も地元在住ではないんですけど帰ってきて歌わせてもらってて、なかなかやっぱ盛り上げるって難しいところもあると思うんですけど、やっぱり音楽を、ね、好きになってもらえる場所を作らないと、こうやって今日たくさん来てもらってますけど、やっぱり聴いてもらえる環境を作っているのが本当にイオンさんのおかげでいつもライブさせていただいてますので、皆さん今日は何か一品でも食べて帰っていただいて、で2品3品でも大丈夫です。たくさん食べていただいて僕にちょっとでも体重近づいてくれたら一番嬉しいです。よろしくお願いします。さっきもここで、出雲駅伝が走ってるのがあって、ちょうど来た時に見れたんです。で、いつなんだろうな、あ、なんかでも車来なくなったからもうちょっとじゃないですかね、なんかね、なんかそんな気もしますよね。あそこ多分曲がっていくんじゃないかなと思うんですけど、違うかな、合ってる、合ってると思うんだけど多分、はい。なんで皆さんも、え、終わったみたい、終わってます、あ、もう終わった、あれ、あ、また車通り出した。この前振り何だったんでしょう。大変失礼しました。なんか期待させつつ、そうだよね、だって1時10分の45キロだから、はい、お疲れ様でした皆さん。ちょっとめっちゃ情報知りたいけど後で見よう、はい、いや、せっかくやったらこう走られてるしところがあって、次の曲歌いたいなと思ったんですが、昨日も歌ったんですが、ラストランナーっていう曲があります。僕が書いた曲でも僕の歌でもなく、今日は一緒に来れてないんですけども、いつも、サポートでついて回ってくれてる笹具さんというキーボードコーラスがいるんですが、もう間もなくパパになるので、まあ、多分この時期ね、その日に多分仕事でいないんですってなると一生言われるので、すいませんって言われて、今日は呼べませんでしたが、そんな幸せなこともあって、本当にみんなねいいなと思うんですけども、そんな笹具さんが書いたラストランナー、もちろんそれぞれ一人一人、今日もちょっとここでもね、最後走っているランナーがいたり、ここでちょっと足をくじってしまったようなランナーもいるんですけど、その人たちの頑張りってすごく、輝かしくゴールとかいろんなところで見えると思います。僕自身ももう42だけど、まだまだ歌はやりたいしチャレンジして、今年は本当にフランスでデビューまでさせてもらって、まだ日本でもやりたいこともたくさんあるし、皆さんのおかげでできてます。そんな思いを込めて、ラストランナーという曲を聴いてください。迷うのは進みないから、こけてもいいから進もうよ。
頑張ってる人を見るのってめちゃめちゃこっちも力になるし、なんで僕も、まだまだ頑張ろうと思いますが、ちょっと見てて目がちょっとねこんなになってしまいまして、ちょっと一旦休むことも頑張りつつ、しっかり長く長く、今42だから82まで頑張っていただけると長いな道のりは頑張りますいやでもね、あれ嬉しいのがね、こう新次君からね連絡もらってね、まあ有機としての活動は普通にあって、ソロもされるっていうことで、どういう風に活動するかが分からないとかいうか教えてほしいって連絡もあって、やっぱそういうね頼ってもらうとかっていう、そういう時に僕をこう聞いてくれるっていうのはめちゃめちゃありがたいことでね、僕友達少ないんで自分で言って寂しくなりますけどなんかもう突拍子もないことやっちゃうんでね、あいつ何やってんのまたみたいな感じのことばっかりしちゃうんで、なかなか大変なんですけども、多分1ヶ月ぐらいしたら分かってくると思うので、それでもついてきてください、よろしくお願いしますで、そんな